今回は暑い中を多摩川の河原に出て野鳥撮りをしてきました。現地撮影の動画と静止画で構成しましたのでご覧ください。場所は多摩川の中流域です。この橋はこれまさ橋と言います。河川敷を見渡すと予想以上に草が茂っていてびっくりでした。やはり夏は植物が茂るエネルギーがすごいです。緑色に圧倒される感じでした。結果を報告しますと、いろいろ野鳥を見かけたものの、暑さと茂ったくせに負けてしまい、撮影できたのは主にサギ類でした。現地は公園とは異なり、周りに人がいない場所でしたので、動画を撮りながら喋りを入れました。周りに人がいないといいものです。撮影した静止画はいつものように後半でスライドショーにしています。こんな道を歩いて河原へ出ます。今河原へ向かってます。行き着くのかな、これ結局さっきの道は川へ行けなかったので橋の下を通って行くことにしました。小さな沢を渡ります。靴が4センチぐらいの防水になっているので濡れないで多分渡れると思うんですが、荷物を下ろしてここの河原をちょっと探索してみたいと思います。動画がうまく撮れるかどうか分かりませんが、これはこの日の撮影機材です。ルミックス G9 のホットシューに GF90-19 という小型のマイクロフォーサーズのカメラを取り付けています。GF90 には45-175mm、35mm 換算で90-350mm のレンズをつけています。これで撮影中の動画を撮ります。うまく撮れるといいのですが、G9 にはいつものライカ100-400mm をつけています。GF90 では動画を、G9 では静止画を撮ります。これだけ草が茂ってると野鳥の隠れ家がいっぱいあって水たまりも多いので、ちょっと容量得ないですね。これはアオサギですね。アオサギが、います。結構日が差してきて暑いので、橋の下の日陰、橋の日陰の中から撮ってます。暑いんですよ。先ほどのアオサギを角度を変えて撮ってます。今鳥認識が効いてますね。一点の中に出てくる鳥認識の設定になってます。アオサギです。アオサギがほとんど立ってますね。これもアオサギです。首だけ見えてます。どうもこの草むらの中、河川敷の草むらの中に結構サギ類がいますね。
半分コロニーのようになっているのかもしれません。もう繁殖期は過ぎてるはずですが。草むらの中にサギが見えますね。それをちょっと狙ってみたいと思います。逃げるかな。大サギかな。大サギですね。これさっきの大サギです。この大きさでも鳥認識は働きますね。かなり天気は晴れてきましたね。もうそろそろ夕方になるんですが、日差しが強くなったんで河原には出てられないですね。まあ夏の河原っていうのはすごいですね。この草の繁殖力どうなってんでしょうか。冬は何もないんですがね。今回の多摩川での撮影例の紹介は以上です。暑さと茂った草に負けてしまい思うような撮影はできていませんが、何かの参考になればと思います。カメラを使いこなして撮影を楽しみましょう。本日は以上で終わります。暑さに気をつけて撮影を楽しみましょう。